これ綺麗にしてね、復活させてくれたらすごいですよね。竹内ひののりと申します。昭和39年生まれ、今59歳。僕がね、96年から2003年まで乗ってましたと。その中の乗ってきた1台ですね。当時ね、まあ非常に乗りにくい車だったんですよ。サイエンスターボといいまして、2リッターターボだったんですけどね、ドッカンパワーすぎちゃってて、くるくるみんなスピンするわ、壁にガンガンぶつかるわみたいなね、非常にこう乗りづらい、使いづらい、じゃじゃ馬な車だったんでね、ここにエンジン乗っけるんですかね。ね、熱いわけですよね。もう死ぬ、熱い思い出しかないですけど、はい、こんな後ろですかみたいな、フロントの車軸これですからね。これがまあフロントミッドシップっていう言い方なんでしょうけど、見ての通りワイドトレッドショートホイールベースなんで、よく曲がるわけですよ。しかもドッカンターボだから非常に乗りづらいんですよ、この車。乗った瞬間無理と思いましたね。まあ今見るかっこいいよね、これはこれでね。よいしょ、ここに右京って書いてますね。はい、まあ、当時同じチームだったんでね、右京さんも、はい、シールがあったって、00年って書いてあるし、これはブレーキバランスでしたね。これ前後の後ろ効かせるのか前効かせるのかで、雨の日だとね、あの後ろ効かしたりとかいろいろやってましたけど、これスタビライザーの調整で、多分ここにギアで、これはもうシーケンシャルですよね。ここしか開口がないんでね、エッジパターンだったらもうちょっとこう、あのね、はい、動くようになってるんで。当時はね、これ外れたんですよ。外れてここにかけて降りて乗った人がまた入れてたんだけど、なかなか入んないで、もうタイヤ交換も給油も終わってるのに、これが入んなくてスタートできないっていうことが結構あったんで、跳ね上げ式に途中で変えたんですよね、これで。こうするとここスペースがあって出れるじゃないですか。そうするとこう外さなくていいので、だからそうで、乗り始めの時はエッジパターンだったからね、これどう見てもシーケンシャルなんでね。これ綺麗にしてね、復活させてくれたらすごいですよね。まず8バルスープラが大好きな人で、 GT レースがもうやっぱ過去からずっと好きでと、やっぱそういう方が持っていただいて、でこっからもうエンジンもないんですけども、エンジンを乗せて、はい、ギアボックス乗せて走らせてもらいたいですね、できればね。じゃじゃ馬復活みたいなね、はい。